1953年、デンマークの17歳の青年アンデレアス・フレドリン・ベース・ベンソンはサルディアのサンタジュスタで村人がラウネッダスを演奏するのを初めて聞いた。この出来事が後に彼の人生を変えることになった。すなわち35歳の若さで他界する直前まで彼はサルディア島の研究に知的エネルギーの全てを注ぐことになったのである。サルディア南部に長期滞在しながら多年にわたりラウネッダスの制作技術、音楽レパートリー、社会的役割に関する膨大な量の資料を収集した。そしてこれらの調査研究の成果はいまだに他の誰もが知ることのできない非常に高い科学的価値のある研究書にまとめられ、1969年に出版された。これらの研究の貴重な遺産として録音テープ、フィールドノート、写真、映画フィルムが残されている。彼の民族音楽研究は人類学的アプローチをもって展開され、人類学研究者としてその興味や島の内陸部のよりアルカイックな現象に向かい、晩年の彼は残念ながら未完成に終わったヌーレ村の羊飼いの共同体の研究に没頭した。アンドレア・ベンソンがラウネッダス研究のために収集した映像・音声資料をベースに構成された本フィルムを著名な研究者でありサルディアの偉大な友人であった彼に愛情と感謝を込めて捧げる。
น่าจะเป็น Benedicta vestita totus semina, benedicte, Dominus in carne quodis. Benedicta totus semina, benedicte, Dominus in carne quodis.